本当だ。いた。右の方、右の方。Never mind. カラスの活躍されるしない。赤いっていう。赤いっていうのかな。あ、そんなんだよ。昨日も言ってたの。あ、そんなんだよ。一時でもやったっけ。あそこの水の中に刺さってもなんか面白いね。可愛いけどさ、アラ君だけちょっとさ、舞台君がね、ちょっと上さんから舞台君守ってるんだよ。守ってらっしゃるよそのほら開き姫出てるからいいやつかな。開き姫でさ、カラスがさ収容されてるからまあ確かにそうだったけど一人くらいでいや逃げよいたこの辺から見えるで、こんなねあ、また飛ぶみたいな見たお母さんいるけど。あ、いる。いた。あ、動いてきた。カラスがいるから。退いちゃった。結構今伸ばさない。前受け離しちゃって。あれカラスかと思った全部。来たかな？お母さんについてくれる。そう、お母さんにみんなついてくる。眠たい。僕が追い上げた。放送すごいね。もうカラスがいるから下がっちゃった。カラスはもうなんか余裕な感じだね。全然。元気余裕だよね。怖がるんですね。飲んであげやすいってことでみたいな。そう。